どうも、高野です。今日はですね、実は、こういうものがありまして、わかるかな？見えるかな？こんな感じです。ですね、ストレッチポールを使って、作って、売っている、製造販売をしている LPN という会社と、そのストレッチポールのですね、コンテンツ管理をしているって感じですかね。そういうベーシックセブンだとか、そういうコンテンツを作っている、JCCA、日本コアコンディショニング協会の、この2社ですね。2社が、共にやっているですね、一緒にやっている、怪我予防としての運動の普及啓発活動というものに、参画しまして、応募したらですね、しっかりと採択していただきまして、で、このようにですね、ストレッチポールスターターですね、こういうものを提供していただきました。これはですね、ストレッチポールの、廉価版ですね。ちょっとこう、ものというか本来のものよりも安く提供されるものなんですけど、このようなものがあります。ストレッチポールのスターターをですね提供していただいて、でこれを使ってですね、部活動だとか、クラブ活動だとかに頑張っている、小学生から大学生に向けての、クラブ活動とか部活動に向かって、怪我予防を、していくための運動というものを啓発していこうということになります。で、私はこれをちょっとですね、今日、じゃあ第一弾としてですね、三つ家の、クラブチーム、バスケのクラブチームにちょっと持って行って、指導させてもらいたいなと思っています。今準備をする段階ですね。これを、開いていってですね、どんどん準備をしていきたいと思います。こんな感じです。というわけでですね、準備をして、今日、今夜からですね、第1弾やっていきたいと思います。実は、母校の、三条高校のサッカー部だとか、にも行く予定になってまして、さらに母校ですけど、日中ですね、第2中学校のサッカー部も行くことになってます。本来はですね、怪我予防をしっかりとやっていく。それがすごく大事になってくると思ってまして、そこを、やっぱり本当に啓発活動していかないと、結局、怪我をして痛い思いをするのは子供たちなので、そこを何とか防いでいきたいというところで、今日をまず第一弾としてやっていきたいと思います。こんな感じですね。止まってる。こんな感じでした。こういうものをちょっと出していってですね、こんな出していってですね、準備して今日はやっていきたいと思います。それでは、その報告はまた後日していきたいと思います。よろしくお願いします。